皆さんこんにちは。すごいたくさんのね、方々お集まりいただいて、お話しさせていただきたいと思いました。ありがとうございます。ですね、今日は原発との関係でですね、エネルギー関係の話をさせていただくんですけども、なんかここにお集まりの方々っていうのは、むしろ私よりもいろんなこと詳しい方が多そうな感じしますので、あんまりその話ばっかりでもどうかなと思って、今いろいろ話題になってるですね、安倍政権と報道の話とかですね、その辺も少しさせていただければと思います。さっき海藤先生からね、常磐地震のね、危ないぞって分かってたのに、経産省の中、あるいは東電もですね、それを知っていながら全部隠してですね、そのまま漫然とですね、原発は安全だという安全神話放置してですね、で大変な被害が生じたので、皆さんも大変な苦労をされているということをね、その原因になるところ、実は責任がね、誰にあるのかよく分かんないところに今なってるんですけど、実はそんなことはないというお話を、されているのを今伺ってましてですね、私はその頃、経済産業省におりまして、2000年代後半ぐらいはですね、私はいろんな改革をやろうということでですね、最後は公務員改革とかやってたんですが、いろいろ結構当時からですね、事務次官なんかと対決をしていました。その最後の方に、僕が辞めた時は、松永和夫っていうですね、有名な、次官がいましてですね、この人に最後クビになったようなもんなんですけど、この人は原子力安全保安院、当時は多分次長だったんじゃないですかね、危ないって話が持ち上がった時ですから、非常に大きな責任を負うべき人なんですけど、この人はですね、すぐに天下りをして、辞める時は、要するに定年の前に辞めるもんですから、定年の前に辞めるとですね、割増退職金というのをもらえるんですね。ですから、当時、私たちはこの人はすごい責任者なんじゃないのというのは、事故が起きる前のそういう、その地震対策というもの、あるいは津波対策というものについてですね、もう直接責任を負うべき人のはずだし、しかも事故が起きた後もですね、基本的に東電擁護、東電を絶対潰さないためにどうやって、収束させていくかということを先頭に立ってやった人ですから、そういう意味では二重に責任があるというふうに言ってたんですけども、そういう人たちはですね、みんな割増退職金をもらって、しかも天下りをして、悠々自適の、今もね、本当に悠々自適の生活をしていると、そういう人たちがたくさん実はいるということを、今お話伺ってですね、そういう人たちのね、顔が思い浮かんだんですね。ちょうど私はもともとですね、原発の話と離れてですね、電力会社っていうのは非常に問題だということを、90年代から指摘してまして、経産省の中でですね、それで、要するにああいう独占企業、独占的な大企業はですね、事実上全国を談合で仕切っているということです。産業っていうか、大口の電力って今でも自由なんですよ、自由化されてるんですね。これから自由化進めますって言ってるのは家庭用の話なんですよ。家庭用、これから皆さんのお宅でも、本当に自由化されるのですけども、電力会社を選べるという時代が来るんですが、今実は大口についてはですね、今でも自由なんですね。自由だっていうことはですね、普通に考えると、例えば関西電力はですね、今電力が足りないとか、それから原発をね、原発にあまりにも頼りすぎちゃったもんですが、原発を止めた途端に値上げしなくちゃいけないので、1回値上げして、また今度 8% とかですね、値上げしたいという話を、になっているわけですね。でこの要するにこういう状況だと普通に考えるとですね、関西電力はいつも綱渡りで電力が足りないと言いながら、しかも電気料金を値上げしていくと。一般家庭はもう関西電力しか選べないのでしょうがないんですけど、
普通の企業から見れば、そんな関西電力の電気よりも、いやこれは北陸電力だったらありがたいのになと、安いし、安定してるからというふうに思うわけですね。そうすると、そういう企業向けだったらですね、実は自由化されてますから、北陸電力が直接売ってもいいんですよ、企業に。でも売らないんですよ。全部必ず関西電力を通して売ってます。融通ってですね、これ電力の融通と言ってますけど、なぜかっていうとですね、電気事業連合会というのがありますよね、大手電力が集まっている、団体ですけれども、これは団体と言いながらですね、実は正式な団体になってないものですから、もうあらゆる情報は何も出さなくていいと、そういう扱いになってます。ですからその実態が闇の中なんですけれども、ここではですね、日頃からその大手電力会社が、そもそも常設の組織ですけれども、電力会社が集まっていろいろ相談するわけですね。ですから例えば、今回ね、安全規制基準がね変更されたと。で、規制委員会からね、基準地震動を見直ししろと言われたというのにどう対応しようかと。そう最初のうちはみんなでこんなの無視しようぜと。絶対もうそんなのね従っちゃダメだぞと。そんなのに従ったらもういろんな追加投資が必要になっちゃう。みんな損するからやめようねって抵抗するわけですよ。でずっと抵抗してたんですね。だけど、規制委員会がですね、ふざけんなって言ってるうちに、九州電力が一番先にですね、その談合破りをしたんです。私はいい子だからちょっとだけ基準地震度を上げますって言ったんですね。でも規制委員会は、ちょっとでも上げてもらえればありがたいなということで、お前はいい子だなと、じゃあ一番先にやってやろうということで仙台原発は一部こういう図式なんで、やられたっていうんでですね、慌てて関西電力の中もみんな基準地震度を見直したと、こういう状況なんです。そういうふうにいつも談合をやってるんですよ。でそうすると、だから昔ですね、その自由化っていうのを最初に、大口を自由化しますってやった時はですね、企業の方が期待したわけですね。よし、じゃあ一番安いところから買ってやろうと。で、実はですね、1個だけそういう競争が実現した例があって、今1個しかないんですけどね、中国電力の管内にあるスーパーがあるんですけど、このスーパーがですね、よし、じゃあ中国電力がね、一番安いかどうかわかんないから入札やってみようって言って、電力会社の、近隣のね、関西電力とか九州電力といろんなところに声かけてですね、入札するって言って、入札をやったんですよ。でその頃あんまりそんな競争がどうこうなんていうのは誰も意識してなかった時代なので、やってみたらですね、九州電力が勝っちゃったんですよ。九州電力が一番安かった。それでじゃあ九州電力と契約を結びましょうっていう話になった。そこもいろいろ吸ったもんだするわけですけれども、一件だけ。ところがその後はですね、あるスーパーはそれでやって安い電力を調達するということになれば、周りのスーパーみんな競争上ね、俺のところも安くしなくちゃいけないって言って、みんな入札しようとしたんです。そしたら入札に来てくれない。あるいは入札ができてもですね、なぜか必ず中国電力が安くなる。なぜか。この間は九州電力が安かったのにっていうことが起きて、で、他の地域でもいろいろな試みがあったんですけど、結局全然競争っていうのは実現しなかった。それはなぜかというと、電磁連っていうのがあってですね、九州電力ってだからそういう意味じゃ談合破りのちょっと、そういう傾向がある会社かもしれないですけど、なんであんなことするんだと、とんでもないと。こんなの本気で競争を始めたら本当にどんどん値下げになっちゃう。俺たちの給料下げなきゃいけないぞということで、それから一切競争はない。不思議ですよ。だから資源エネルギー庁に言わせると、常に電力市場の6割は完全に自由化されていますって言うんですよ。大口はそうなんですね。で自由化されてる。自由化されてるけど実際競争はない。でところがですね、日経新聞とか特によく出してるんですけど、結構最近ね、すごい競争が始まったように錯覚するようなことが起きてます。電力会社間でね。例えば関西電力が、東京電力管内で、電力供給会社を作りましたと。中部電力も参入しましたとかですね。で一方、東京電力は関西電力管内で
電力販売をね、今から始める準備をしていますとか、そういう記事がこう出るんですよ。わ、ついに自由化されたかなと思うでしょ。だけど、よーく見るとですね、何が起きてるかというと、東京電力の管内で東京電力以外の電力会社が売ろうとしているということはあるんですね。だから一方で、他の、関西電力とか中部電力とか、そういう、ね、大きな市場を持っているところの管内で競争しようとしているのは東京電力だけなんです。つまり、何が起きているかというと、東京電力対除く東京電力の電気事業連合会連合という、その間だけは競争ができているんです。なぜだと思います？東京電力はですね、事実上国有化されましたよね。で、役員に経産省の人もいるし、あるいは外部から入ってきた、取締役とかもたくさんいるんですね。で、そうなるとですね、談合に参加できないんですよ。談合っていうのは違法行為ですから、そんなのさすがに経産省はいくら電力寄りだと言ってもですね、経産省の役人がですね、来てる会社がですね、堂々と談合に参加するってことができないので、最近の電気事業連合会の会合ではですね、何が起きてるかっていうと、除く東京電力の会議が増えてるんです。東京電力に入っちゃうと、いろいろ都合の悪いことが分かっちゃうからっていうようなことが、起きてるんですね。ですから私は電気事業連合会っていうのは、これは解散すべきだと思うんですよ。普通の、ね、国では多分こういうことは、ね、許されないんじゃないかと思いますね。だって一個一個は独占でしょ。で、独占でかつ、地域割ですからね、地域分割で地域ごとの独占ですから、で一方、産業っていうか大口向けは、自由化されてますけども、その非常に河川化された企業はですね、河川企業が集まって常時話し合いをしているっていうのは、これはですね、アメリカだったらもう最初から独禁法違反になりますよ。まずありえないですね。ですから、これはね、絶対に解散すべきだなというふうに思ってるんです。そういういろんな表向き自由化とかね、発送電分離とかいろいろ言ってますけれども、実はそれに騙されちゃいけないと。だから小売完全に自由化なんてね、なりましたって言っても結局ね、もしかすると起きるのは大手電力会社間では選べない。東京電力管内の人はですね、東京電力は電気事業連合会の中で村8分になってますから、東京電力管内にはもしかするといろんな電力会社が参入してきて、本当に大きな競争が起きる可能性があるんですが、それ以外のところはですね、東京電力が入ってくると。だけどそれ以外が入ってこないという状況になる可能性が十分あるかなというふうに私は思っています。そういう表と裏をですね、よく見ながら宣伝に騙されないようにですね、宣伝といえば原発とは全然関係ないんですけど、安保法制ね、これでもう本当に私バカにすんなよと思ったんですけど、自民党が漫画を配ってますよ。見たことあります？インターネットやってない人はあれですけど、インターネットやってる人はですね、自民党に行ってください。あるいは検索してね、自民党漫画とか、安全保障 Q&A とか入れればですね、すぐ出てきます。で、PDF でダウンロードもできますんで、読んでみてください。ただ読むときは気をつけてください。読んだ後騙されちゃう可能性があります。騙されちゃいけないぞと思いながら読んでください。すごいですよ、本当に。ほのぼの一家の憲法改正とかね、そんなタイトルのほのぼの一家なんですよ。で、子供がいてですね、お父さんお母さんがいて、おじいちゃんがいてですね、おじいちゃんはどうも戦後生まれらしいんですね。だから僕らぐらいの、ちょっと上ぐらい、60代半ばぐらいの感じなので、その人はちょっと年寄りっぽく書いてありましたけど、出てくる場面がね、例えばこれ憲法っていうのはいつできたんだっけって子供が言うとね、おじいちゃんが「いやあれはもう今から70年前だからな」言うんですよ。で「70年前?」とか言って驚くんですね。70年前ってもしかしたらインターネットなかったんじゃないみたいな、携帯もないよみたいな、スマホもないよって、それなんで憲法を改正で何の関係があるのでも漫画だからね、思わずね、そう引き込まれていくわけです。確かに携帯もない、
じゃあママ友とお話もできなかったわねなんて、そんな時代の憲法今でも変わってないのガーンみたいな感じでしょ。だから70年間ね一切変わっていない。でも70年間、70年前って若い人から見れば本当に歴史ですから。もう我々はまあ70年前、70歳以上の方は、ね、もう生まれてた時代だし、そうじゃなくてもですね、我々が見ればあまり、歴史というほど古い話じゃないんですけど、若い人が見れば歴史です。歴史の教科書で、習うから知ってるというのが、憲法がね、実はあの時できたんだっていうのは歴史で、知るというような話なので、そういう人たちから見ればですね、70年間一回も変わってない。で最近自民党がね、どこの国ではこの過去50年の間何回憲法改正しましたかっていうのをずらっと並べてね、で日本だけゼロとか書いてるわけですよ。だからそんなに古いんだから中身の話はなしですよ。何にも中身の話はないですよ。でも70年前の、ね、決まりをそのまま今ね全く変えないで一生懸命守ろうと言ってるのが護憲派ですと。護憲派ってだから年寄りが多いでしょという話なんですよ。で若い人から見るとそうなんだと、そりゃどう考えたって時代に合わないだろうな。でも何が合わないかは分かんないですよ。何が分かんないか分かんないけど70年変わってなかったら、普通に考えら合わないから、どんな法律だってそんな古い法律は少ないですから、変わってないというのはねっていうのが一つ。それからもう一つはですね、もう一つの刷り込みやってるんですけど、これであの時どうやって憲法を作ったのかなみたいな話で、憲法のね、憲法読んでみたって、なんか読みにくいわよねと、分かりにくい言葉が多いわよねとか出てくるんですよ。そうするとおじいちゃんとかお父さんとか解説してですね、あれは確かに、アメリカの合衆国憲法とかね、あるいはリンカーンのね演説とかね、そういうところの名文みたいなところを日本語に無理やり翻訳してそのまま載っけたような文章だから読みにくいんだよって言うんですよ。そうすると子供たちがびっくりして、日本の憲法なのにアメリカの憲法のことが書いてあるのって言うんですよ。で、いや実はどうやってできたのかっていうとみたいな話になってですね、45年の2月にね、マッカーサー、ね、GHQ と最高司令官がですね、みんな集めて言ったと。憲法を作ると。その目的は日本を無力化することであると。でそのために作るからって言ったら、みんながこれ大変な作業だぞ、連合軍の米軍の人たちもこれ大変だぞって時間かかるなと言ってると、8日で結論を出すって言ったと。で8日でできちゃったんですよ、憲法草案がっていうふうになったんですよ。だからアメリカに押し付けられて8日で作った憲法っていうのが、その漫画読んだ人はですね思い込む。もうそれはねネットでどんどん広がってます。ツイッターとかでいろんなネット右翼とかなんかいろいろ議論してるじゃないですか。そうすると8日で作った憲法だからなとか、そういうのを普通に流れてます。ものすごい勢いで流布してますね。ですからこれから自民党がやることはですね、その2つなんですよ。要するに古いからもう時代に合わない、そして、アメリカに押し付けられた憲法でもう日本人に合わない、この2つだけで多分いくと思います。もちろん中国がね怖いぞ危ないぞみたいなそういうのもやってきますけど、要するにその憲法の冊子のですね、漫画の冊子の一番最初の20ページぐらいはそれで占められてるんですよ。で中身に入ったらやっぱりいくらやってってもね不安は残るんですね。なんか騙されたとしても騙されながら終わってみるとなんか変だなっていうのが残るんですよ。だからどんなに頑張ってもいつまでたっても安保法制賛成だっていう人は半分以上にならないじゃないですか。世論調査いくらやってもいくら騙そうとしてもやっぱりねなんか変だなってなるんで、もうあとはイメージ戦略しかないなということでやってますんで、原発もね結局ずっとそれで騙されてきたわけですよ。第二次世界大戦の時、昨日のね、すいません、なんか思いつきでずっと喋ってたんですけど、どんどん話がね、原発にいつ
戻るんだろう。その昨日のね党首討論で共産党のね C さん、C 和夫さんがですね質問したんですね。ポツダム宣言っていうね、ポツダム宣言なんていう話になったらもうますます若い人から見れば何なんだろうっていう話ですけれども、日本が、降伏する前にですね、連合軍がねもうお前らねこれ以上戦ったら無理だぞと。もうね、ドイツだってみんなね降伏してるんだし、もうこれ以上やったら大変なことになるぞっていうことで、最後通牒みたいな形でですね、世界に向けて日本に向けて宣言を発してるわけですよ。でもう連合軍ね、We are ready と、いつでも日本をねもう殲滅しに行くぞ。であんたたち間違ってますよ。もう変な軍人にね騙されてますよと。もう世界征服のためにね侵略戦争を始めたけどねこんなの続かないんですよと。これ以上やったら本当に日本人がもうめちゃくちゃにされちゃってかわいそうですよ。だからもう報復しなさいよっていうことを言うわけです。で、だけど日本はですねそれをすぐには受け入れないでですねぐずぐずやってたから沖縄でものすごい犠牲を出してですね最後は原爆をね広島と長崎に落とされて、やっとやっぱりポツダム宣言本当だったんだって言って、報復に追い込まれるわけですけれども、でこのポツダム宣言にはそういうことが書いてある。要するに日本っていうのは世界征服を夢見てね出てきたバカな戦争をやったんですよっていうのは一つ。それから日本人っていうのはそういう軍国主義者に騙されてね勝てるなんて言われてもう引きずられてきたけどあんたたち騙されたんですよっていうことが書いてあるんです。で日本は最後それを受け入れたんですね。それを受諾しますと言って、戦争が終わったので非常にこれは日本人にとってはですね、書いたのはもちろん外国人なんですけど日本人から見れば戦後の平和主義の原点、要するに憲法の手前のですねもう一つ手前の原点になるような文章なんですけども、これについて C さんがポツダム宣言ねそういうことを書いてあるけど総理はどういうふうに認識してますかって聞いたんですね。でこういう話を聞かれた時は安倍さんは常に逃げます。過去にもですねいろいろね過去の総理談話を引き継ぎますかとかいうような時に一回は否定しそうなことも言ったりしたこともありますし、それからなんか、戦争をねどういうふうに思ってるかって聞かれると必ずいやそういうのは私が言うんじゃなくて歴史家が考えることですって言って逃げるんですよ。でもこんな国のリーダーっていうのは世界には珍しいですよ。絶対ないかどうかは分かりません。でもドイツだって、敗戦国だけどもやっぱりナチがやったことをね間違える。もちろんあれだって一般のドイツ国民は騙されたんですよ、だからある意味じゃ被害者なんです。だけど、彼らはやっぱりいつの時代でもあれは間違いだったし自分たちの先祖が犯した間違いであると。でこういうふうにまで言ってますよ。自分たちにはその DNA が受け継がれていると言って要するに自分たちは犯罪者のね流れを組んでんだと。だからいつも反省してなくちゃいけないんだっていうぐらいのことまで言うんですね。でそれに比べてですね安倍さんいやそれは歴史家が、考えることですって言って自分の言葉では絶対言わない。なぜかというと言うのはね全体として引き継いでいるっていうやつですね。全体として引き継ぐっていうのはですねこれは官僚から見ると、基本的に引き継いでないということですよね。大体は引き継いでるけどちょっとだけ違うんですねっていうふうに普通の人は思うんですけどそうじゃないんですよ。要するに全体として引き継ぐっていう言い方は引き継いでないっていうことを引き継いでなくてですねそれで引き継いでないっていうことはいろいろ後で出てくるわけですよ。違うじゃないかっていうことは。でその時の言い訳のために言ってるんですね。だから引き継がないからそれを100% 引き継ぎませんって言っちゃうと角が立つからとりあえず今別にすぐ戦争に出かけてるわけでもないから、とりあえず頑張っておいてと安保法制通ってからいろいろ本当のことを言っていきましょうとこういう意味なんですけれども、そういう言い方です。で昨日は何て言ったかというとですねポツダム宣言についてはね自分はつまびらかに読んでいないと言ったんですね。これはね絶対官僚が作った言葉だなと思ったんです。なんでかというと安倍
倍さんは多分つまびらかなということを知らない。それほど知的レベルが高くないんですよ。で、それちょっと冗談ですけど、冗談で言わないと名誉毀損だとかね言ってきますから、事実を言っても名誉毀損だと言われます。それで、そうやってなんとか逃げるわけですよ。でも多分ね、あの人はどうなんだろうな、ポツダム宣言を本当に飲んだことがね、ないのかなっていうのはね、短いんですよ、ポツダム宣言って。だからつまびらかに読むとかそんなものじゃない。さーっと読めば読めちゃうんだ。それでも安倍さんにとっては10行を超えたらね、タイプな文章であると。だから10行以上の場合はこれはつまびらかに読まないといけないということなのかどうか分かりませんが、読んでないのか、あるいは最初のね5、6行読んでなんだこれはとんでもない文章だと言って破り捨てちゃったか、どっちかだろうなと思うんですけれども、だからそれをね結局詳しくは読んでませんって言って答えないんですよ、ね、だって読んでて、いやその通りだと思ったら別に何も逃げる必要ないですよ。確かにそうですね、外国人から言われりゃね、ちょっとねカチンとくることもあります。別に自分がやったわけじゃないからね、それはそういう気持ちがある人もいるでしょう。だけどやっぱり日本人としては間違いっていうのを心の底から反省して、もう絶対あれをねやっちゃいけない。だからもうね、だって最初の憲法9条なんていうのは、これはもう海藤先生にね聞けばすぐ教えてもらいますけどね、だってあれを普通に読んでですね、アメリカと一緒に外に出て戦争できるなんてことはどんな逆立ちしたってね読めないんですよ。多分普通の憲法が普通のっていうかね、相当出来が悪い憲法学者であっても、それを含めても99% とは言わないので、中には変な人もいますからね、97、8% はねあれはおかしいと、違憲だというふうに言うはずですよ。僕は学者でも何でもないですけど、でも憲法はね大学の時に勉強しました。両方とも優でしたから両方とも上下憲法一部と二部ってあるんですね。僕はちょっと小林直樹先生っていう人の講義でした。芦部先生じゃなかったんですけども、そういうねことをやって、そんな別に専門家でも何でもないですよ。だけどあんな話聞いてたらね、何ふざけたこと言ってんだと、こういう感じですよ。だけど安倍さんは多分学生の時そんなことは絶対勉強してないと思います。安倍さんって何の勉強したんですかみたいな、そういう話をね聞いたことがないですよ。それは特定秘密なんですよ。それで、そういうねことでなんかね言葉でなんかごまかそう逃げようということでやっていきます。で、この夏の間にはねもう全部決めちゃおうと、こういう恐ろしいことが起きているんで、よく考えてみるとですね、原発もですねほっとくと似たような道をたどる可能性があるんですよ。要するにあれだけひどい目にあってね、戦争でもうコテンパンにやられて、自分のね身内もそして友達もね知り合いもたくさんの人が亡くなって、本当に悲惨な目にあって、食べるものもなくてね、上とも戦いながらっていう、そんな苦しい目にあったからこそ絶対戦争はしないというふうに誓ったわけじゃないですか。でも70年経ったら全然変わっちゃったんですよ。これからもう日本は世界の列強の一員になるんです。アメリカの次を狙ってるんですよ、安倍さんは。アメリカは立派な国だからアメリカの後をついてきます。でもイギリスやフランスやね、イギリスとかフランス、イギリスなんか特にね、この間 AIIB に入っちゃったりして、なんかアメリカとちょっと距離を置いたりなんかするんですけど、いやそんなこと私はしません。最後までアメリカについていきます。でもアメリカと一緒に軍事力を背景にして世界を仕切る国になります。これを宣言したのはまた外れてるな、どんどん話が外れてる戻れなくなってきましたけど、この間あれですよ、1月のね中東歴訪ってやったじゃないですか。
あれがそうなんです。であれが私がアイアムノット安倍って言って怒って言った最大のねパフォーマンスなんですよ。安倍さんの。安倍さんなんでねあんなことしたと思います？僕はいろいろ考えたんです。あれが起きた時に1月20日にね後藤さんが捕まってると。でどうもなんか裏でね身代金交渉をやってるようだと。で最後通帳が来てねもうダメだ危ないギリギリだっていうふうになっている最中に安倍さんは中東に行ったんですね。で私は官僚だから何が起きてたのかなっていうのを推測したんですよ。であの時僕はね1月23日に「報道ステーション」に出たんですけども、その時に分かっていたことあんまり分かってないですよ。政府が隠してるからねいろんなことがでも、はっきりと分かってたのは要するに後藤さん捕まったんだけど実は捕まってたっていう情報は11月の終わりから12月の初めには少なくともはっきりしていて、そしてそれは、外務省に後藤さんの奥さんから伝えられていたと。それから、どうも身代金の交渉が行われていたということまでは分かってるんです。いろんな報道でね。だけど、それ以上のこと分かってなかったんですよ。でなのに私がこうだろうって言ったもんだから、そんなのはね推測に過ぎない嘘を吐けるだみたいなことを菅さんが言ったんですよ。全部本当だったんですよ。それは何かっていうと、要するに11月から12月に分かったと。で分かったっていうことはですね、官僚は何をするかと、そう後藤さんの奥さんから聞いたわけですよ、外務省の官僚が。で何かねまずい情報があった時、官僚っていうのは2通りの行動があるんです。一つは隠す、でもう一つは隠さないで上に上げるということなんですね。で隠す場合はどういう場合かっていうと、例えば自分の役所の傘下のですね独立行政法人で不祥事があったというような場合はとりあえず隠すんですよ。隠せるものなら。なぜかというと下手にですねポンとそれを出しちゃうとですねとんでもないっていう話になるでしょ。で大臣とかもそれを聞いたらびっくりしてですね、なんかそんなひどいことやってたのかと。で新聞にわーっと叩かれるとですね、大臣としては自分の選挙がありますからね、人気取りもしなくちゃいけない。そうするとやっぱりどうしても厳しい態度を取りたくなるんですよ。でそこに天下りがいってるんですね、大体。だから天下りのポストが危なくなるということを心配するので、いきなりは出さないと。まず大臣に何ていう説明をしようかと。で最後は要するに穏便に、処分はねしなくちゃいけないけども、ドラスティックな、例えばこの独法をねなくせとか、あるいはもう抜本的な見直しをしろとか、あるいは天下りなんか絶対やめろとかですね、そういう結論にならないようにいろいろ対策を考えて、で大臣に報告し、それから自民党の重鎮に報告をし、それから出すんですよ。だけど今回のその後藤さんの場合はそういう場合じゃないんですね。別に後藤さんが誘拐されたってさすがに外務省を取り潰し出すとかそういうことにはならないわけですから、そういう場合はどうするかというと、今度はですね、官僚は自分の利益に関係ないから、今度は自分のリスクを最小限にしようとする。そのためにはとにかくそんなものを自分で抱えてて、毎日外から先に上に上がったら大変だから、もうほとんど聞いたと同時に上に上げてきます。でもらった人はすぐそれをまた上げていく。さっきの上岸地震の話は違うですね。あれは下手にどんどん上に上げていってですね、総理大臣が知ることになったとか、あるいはマスコミに発表しちゃったということになったら、自分たちの利益がものすごく侵される可能性があるから、まずは隠すんですよ。で隠し通せるものなら隠し通すし、そうじゃなくても悪いようにならないように対策を講じるということなんですが、今回の場合はそうじゃなくてどんどん上に上げるんです。で、すぐに安倍総理にも多分1日以内には上がったと思います。そうしなかったら怒られるんですよ。こんな危ないことは、ね、大事なこと何やってもたもたしてたんだって怒られるから。でもう一つ大事なことは、これはですねほとんどの人は指摘しなかったんですけど、それとほぼ同時に、だから安倍総理と同時か、あるいはもしかしたらそれよりも早いくらいに知ってた人たちがいるんです。それは米軍とか米政府関係者なんですよ。これは外務省が知ったわけですから、もう直ちに相談するんですね。まずどうしましょう、こんなことになっちゃいましたというので、アメリカ政府は全部知ってます。ということは、それ以降ですね、日本政府の行動というのは全てアメリカ政府に監視されてるんですね。でもちろんアメリカ政府の公式な立場は一切テロリストとは交渉しないという立場です。で日本も、安倍総理としては
アメリカと同じですと、私は何があったって負けませんよと、絶対最後まで戦い抜きますと、妥協しませんという姿勢を見せたいんですよ。っていうことはですね、普通の感覚で、官僚なんかの感覚では、これやばいことになったなと、大変だぞと、これでもし後藤さんね、命を落とすようなことがあったらね、国民からね、なんで後藤さん殺しにしたんだ、なんかできなかったのかっていうふうに怒られるぞっていうふうに思うわけですね。それ後藤さんのことを個人的にどういうふうに思うかということとは全然別に、自分たちの損得だけで考えてもそうなるんです。で、ところがですね、多分安倍さんの感覚は全然逆なんですね。ラッキーなんですよ。なぜかというと、ここで頑張ればアメリカに対してはものすごい得点になるんですよ。普通に考えれば、そんなに、ね、危ないことが起きてるんだから、中東には行くのやめればいいんですよ。だって12月の初めに分かってるわけですからね。で1月のその10日過ぎに行くっていう話であれば、それは別にやめたってどうってことはないですよ。1ヶ月以上前の話だから。でもそれはあえて行くっていう判断をするわけですね。多分外務省は行ったらやばいですよっていう話を10個か20個挙げてると思います。これも役人のサーブです。もし行って何か問題があって、その後で大体政治家っていうのは官僚の責任しようとしますからね、こんなはずじゃなかったっていうことを言われたら困るから、いやいやちゃんと言ったでしょという証拠を残してきたんですよ。だからこんなことが起きて大変なことになるかもしれません、こんなことになるかもしれません、ああなるかもしれません、だから、やめるとまでは言いませんけど、リスクはちゃんと知っといてくださいねっていうのを説明してるはずなんです。にもかかわらず安倍さんは行くと判断。しかも選んだ国はですね、エジプト、ヨルダン、イスラエルです。アメリカの盟友ばっかりですよ。普通はそういうのを選ぶときはですね、偏らないように、どっちにも行くとかですね、やるんですけど、今回はもう明らかにアメリカのために行っているようなものです。でしかもあそこのエジプトでねやったスピーチですね、あれがもう命取りなんですけれども、これは普通はですね、外務省が作る案文であればですね、必ずですね、要するにイスラエルに行くわけですからね、世界中から日本はイスラエルの味方だと思われるかもしれないし、あるいはヨルダンとかですね、エジプトってアメリカに近い国に行くわけですから、逆にアメリカと敵対しているアラブの国からは非常に恨まれる恐れがあるので、とにかく私たちは中立ですということを強調するんです。それはどこの国行っても同じで、特に中東はそうなんです。非常に危ないです。だから演説の中にはおそらく草案ではですね、外務省が入れるのは例えば私たちは中東にね貢献したいです。だけど決してどちらかを敵だとか味方だとか、そういうことを私たちは考えているわけではありません。政治的な思惑は一切ありません。あるいは軍事的な、利害もありません。経済的に利益を求めるものでもありません。純粋に人道的な観点から我々は皆さんのお手伝いをしたいんですっていう人道支援っていうのを前面に出していくんですよ。だから人道支援という言葉が前面に出てないっていう演説は中東ではですね、ありえないんですね。ところがあそこのエジプトでやったスピーチっていうのは普通の記者会見のスピーチとは違いますからね。エジプトでやったスピーチっていうのは日本の中東政策、基本政策を説明するスピーチなんです。これは世界に向けたもので非常に重要なものなんですけど、その中で彼が言ったことは、愛する、イスラム国、愛すると戦う周辺各国に2億ドルの支援をいたしますっていうふうに言ったんです。で普通にそれを聞いた人はですね、要するに戦うための支援だなと思うじゃないですか。だって愛すると戦う周辺諸国に2億ドル支援しますって言ったら、誰がどう見たって戦争のための支援ですよ。それをなんか安倍政権は後になってイスラム国はねなんか曲解したとか言ってるわけです。曲解してね、私たちは人道支援をしかしていないのに曲解してね、それは宣伝のために使ってとんでもねえやつらだと言ってるんですけど、イスラム国にねそうやって揚げ足取られたもんだから、その後のヨルダンで記者会見とか、取材を受けてねインタビューとか、そこでは一生懸命人道支援って言ってるんですよ、後から。だけどその前にはわざわざ戦うんだと、俺は戦うんだと、アメリカと一緒に戦ってんだっていうことを示すための演説をやっちゃってるんですね。でこれは普通に考えれば、だって
ね、イスラム国が一生懸命その身代金出せとか交渉してるわけですよ。でいつまでたっても国が出てこないわけですよ。とにかく安倍さんの言命で奥さんには一切サポートするんだということになってたんですね。奥さんは一人で、プライベートな、サポーターいたでしょうけども、必死になって何とかして助けてくださいという交渉をしてるんですよ。ね、どんな思いだったかと思うんですよ。そういうことを知っていながらあの演説をやって、で、結果的にね、お父さんは、命をね、なくしたわけですね。もちろん悪いのはイスラムを愛する、それははっきりしてますけれども、少なくともですね、精神的には安倍さんはお父さんを見殺しにしたというふうに思うんです。それは結果論ですけど、私は23日にアイアムノット安倍と言った時にはそれを思ってたんです。要するに安倍さんはお父さんを見捨てたなと。しかも見捨てただけじゃなくてですね、日本っていう国がアメリカと一緒に戦う国なんだっていうのをあれほど強烈に宣伝することに、なるようなそんなスピーチはないです。でしかもお父さんが捉えられているというその映像がボーンと出ましたから、世界中がみんな注目してですね、そして日本の安倍っていうのが戦ってるっていうのが出てくるんです。そして、オバマ大統領が、キャメロン首相がね、オランダ大統領がみんなテレビに出てきてですね、安倍頑張れと、戦い安倍ってやってるわけですよ。どうだったんでしょうね。僕は安倍さんはね、すごく嬉しかったと思うんですよ。これで完全に俺は、有志国連合の端っこ、一番後ろにくっついて、金魚の糞みたいにくっついてるっていう、多分彼らの印象、今までの日本というのはそういうもんだというふうに思ってると思うんですけど、そうじゃなくて堂々と表舞台、アメリカ、イギリス、フランス、オーストラリアと肩を並べるですね、同盟国のリーダーになったというふうに思ったはずなんですね。だから僕はそれを見てですね、とにかくそれは止めなくちゃいけない。止めるっていうのは、安倍さんを羽交い締めにするわけにいかないので、世界に対してもう日本中が叫ばなくちゃいけないと思ったんです。要するに安倍っていうのは変なこと言ってるけど、あれはおかしいんですよと。あの人はおかしいんですよ。我々日本人は違いますけど、絶対に中東の人誰一人として殺そうなんて思ってませんと。それはね、アイスは悪いやつかもしれないけど、だからといって一緒に出てってですね、見境なく空爆やって殺したりとかですね、そういうことはしないんだと。日本人っていうのはそういうことしない国なんだと。今までそうだったんだけど、これからもそうしたいと。で、安倍さんは変えようと言ってるし、それをもう全世界に発信してるけど違うよということを言わなきゃいけない。でそれを伝えるためにどうしたらいいかって言ったら、みんなでアイアムノット安倍と書いたプラカードを持って外にみんなでね、わーっと出てって世界中にその映像を流してもらうしかないんじゃないのという意味で、だからアイアムノット安倍というプラカードをね、掲げるべきだという発言をしたんです。そしたらそれをやってる最中ですよ。最中でそれを言った番組が終わる前、官房長官、菅官房長官の秘書官2人がですね、それぞれ別々に、番組の幹部とか報道局の幹部にですね、ショートメールで、なんだあのメールは、あの発言はという抗議のメールを送っているわけです。これは証人も証言もあります。だから私はそれはね、圧力だと言ったんですよ。そして記者会見ではね、菅さんがね、僕の名前は出さなかったけども、表現の自由を取り違えてとんでもないデタラメ言ってるバカがいるって言ったんですね。バカと言う多分バカと言いたかったんでしょう。そして会見ねの後にオフレコで、オフレコっていうのは記事にしないよという、そういう約束で記者と話するんですけど、複数の記者にね、いやもうあの発言本当に俺は頭にきたと言ったんですよ。で、俺だったら放送法違反だって言ってやったんだけどなって言うんですね。それどういう意味だと思います？つまりですね、秘書官が抗議したっていうのを彼は知ってるんですよ。だけど秘書官っていうのは官僚なんですね。私もよくわかるんですけど、秘書官は絶対放送法という言葉は出さないんですよ。なぜなら、要するに放送法っていうのはテレビ局に、放送の免許を与える、そういう法律です。
政府はその権限を持ってるんですよ、日本は。アメリカとかイギリスだったら独立委員会を持ってるんですね。政府はそんなことしないんですよ。だけど日本は政府が持ってる。だからすごい強い権限を持ってるから、逆にそれを振りかざしたら、それは報道の自由に対する、表現の自由に対する抑圧だ、介入だっていう批判を確実に受けるだろうって分かってるから、官僚は言わないです、それは絶対に。だから言わなかったんです。でもそれは菅さんから見れば非常に歯がゆいことなんですね。あんなとんでもないことをやる番組だと、あんな放送局を潰してしまえと、放送法があるだろうっていうことが言いたいんですよ。だから放送法違反とだったりやったのになって言ってるわけですよ。これは最大限の圧力なんですね。だって言うこと聞かないなら潰すぞという意味合いがあるんですよ。もちろん彼らはいや放送法には正しい放送をしてくださいって書いてあるんだってね、それを言ったんだっていう、正しい放送をしてくださいって言って何が悪いんですかと彼らは言うんですね。だけどそんなことは受け取った方はそうは思いませんから。そういうことがあったんですけども、だから僕はそういう圧力がかかってきたとなったらですね、どうしようかと考えたわけです。でもちろんその番組の、そういう菅さんが怒ってるとかですね、そういうことがあった直後に、私は4月以降は報道ステーションに出すというふうに篠塚報道局長がですね、現場に言明してるんですね。でも明らかなんですよ。それからそういう、官邸からね、抗議のメールが来たというのは、それはすぐバーッと広まります、伝わるんですけど、そこで、当日ですね、行われた反省会ではもう古舘さんが何て言ったかって言って、いや、古賀さんはいいこと言ったと。だけどいいこと言うと官邸との間合いが大変なんだよなと。これからね、その官邸とのね、間合いをどうしていったらいいのか。これは考えていかなくちゃいけないと。俺はね、めちゃめちゃ圧力を受けてるってことですよ。ところがテレビ朝日は会長も社長もですね、会見で、圧力なんてありませんでした。で、なんでかというとですね、会長も社長も安倍べったりなんですよ。だからテレビ朝日はもう信用しちゃダメですよ。で、これ真面目な話。だから日テレ富士はもともとそういうテレビ局ですよ。だからみんなあんまりここにいる人は見てないかもしれない。でも一般の人は結構見てるんです。で、テレビ朝日はなんとなくリベラルでね、原発のこともなんて思ってた。原発のことなんてやんないですよ、ほとんど。昨日の言い方のニュース見てください。まだね、原発のことをやろうという人が一人だけいるんです。テレビ朝日の中に。だけど、1分でしょ。細長い佐多岬、あそこの根元に原発があってですよ。で、その先にいっぱい人がいるんですよ。住んでるんですよ。で、いざという時、避難計画がどうなってんだと。そこをつくだけでも、これ10分やったら本当に面白い番組ができますよ。いかに政府がデタラメやってるかっていうのはもう非常に簡単に分かるんですね。仙台原発は本当はそうなんですけど、それを1分でございます。イルカ漁はなんか7、8分やってましたよね。それでいや7、8分やって何言うのかと思ったら、いやどっちの考え方もありますね。何やってんのか全然分かんないんですけど、そういう番組です。テレビ朝日の報道ステーションはですね、ネットで報道ステーションに行ってですね、特集っていうところをクリックしてください。そうすると特集がずらーっと過去のものが出ます。で、3月まではですね、特集で素晴らしいのが出てます。たくさんあります。特に最後、本当にプロデューサーが頑張ったんですよ。もうめちゃめちゃ圧力がかかって、どんなに圧力がかかったって私は関係ないって言って、どんどん作り続けました。感動的ですよ。去年からもそうですけど、例えば集団的安全保障だったら山拓さんのね証言とか、山崎拓さんとか海部俊樹さんの証言とか、これ別々の会にやってますけど、いかに憲法9条が日本を守ったかというのを、10分ぐらいですけども、渾身のビデオですよ。素晴らしい。なんか戦争に巻き込まれるね、米国の戦争に巻き込まれるなんていうことはね、絶対にありえませんって言ったんですよ。だいたい絶対にっていう人はあんまり知的レベルだったからだって普通僕らが絶対にありませんって言おうかなと思っても、それは嘘になるよなって思うからやめるんですよ、普通
通は。でも安倍さんは平気でそういうこと言います。それからもう一つ、いや、日米安保ね、安保条約作った時も、あるいはそれを改定した時も、アメリカの戦争に巻き込まれるっていう反対があったじゃないか。だけど巻き込まれなかったじゃないかって言ってるんですよ。だけど、それは、ね、報道ステーションの、ビデオを見てください。なぜギリギリ巻き込まれなかったのかと。憲法9条があるからいけないんです。要するにずっと、半分嘘っぽいことを言ってるわけですよ、アメリカに対して。いや、行きたいんです、行きたいんです、本当に私は行きたいんですって自民党はずっと言ってるんですよ。だけど9条があるんですよね。だからいけないんですよ。だからお金払うから勘弁してくださいということをやってきたんですね。じゃあ今度どうなりますかね。考えてみてください。今まで行きたいです、行きたいですって言ってたので、ついに行けるようになりましたってアメリカから来てくれって言った時に、いや、行きたいんですよね。憲法9条もなくなっちゃったしなんだろうなっていう感じでしょ。もう理屈ないんですよ。行くしかないんですよ。そういうことをやっぱりちゃんとね、考えなきゃいけないんですけど、それと同じことが今原発で起きようとしている。あれがね、事故を見たときに、もちろん福島の方はね、もうとんでもない騙されたっていう思いもあっただろうし、それからもうこんなことはね、二度とごめんだと、もう絶対原発なんかなくすんだという思いをね、非常に強く持たれたでしょうけど、あれ福島だけじゃないんですよ。東京だって、でうちの庭だってね、うち神奈川県ですけど、やっぱり放射能測ったらレベルは上がってるわけですよ。ね、静岡県のお茶が出荷できなくなったりしたじゃないですか。でそこら辺まではね、割とね、身近な問題ですよ。怖い、本当に原発って怖い。それから政府っていうのは当てにならない、絶対信じちゃダメだと。これはね、非常に確信めいたものが生まれたんです。で大阪ぐらいになるとね、ちょっと違うんですね。やっぱりちょっと遠いんです。東京近辺ではもうしばらくお笑い番組なんてなかったんですよ、ね、だってあんなひどい悲惨な目に遭ってる人たちがいるのに笑ってられる場合ですか。大阪は割とすぐにお笑い番組が復活しました。僕は大阪で橋本さんのところでですね、特別顧問っていうのをやってたんですけど、そのエネルギー戦略会議っていうのを作って、大井原発再稼働大反対って大キャンペーンをやってたんです。で最初の頃橋本さんは何て言ってたと思います？福島の事故を見て、まだ原発を動かそうと思ってる人がいるとしたら人間じゃないとそう言ったんですよ。それはテレビの前で言ったんですよ。なんで人間じゃないの？だってあれを見たら誰だってこんなものは二度とね、作っちゃいけない、動かしちゃいけないと思うのが当たり前でしょうって。理屈の問題じゃない、理屈じゃなくてそれは心の問題なんだ。だからもしその心がなければ再稼働しようと思うかもしれない。だからそいつは人間じゃない、ロボットなんだというふうに言ったんですよ。そして途中でね、それからしばらく経った後、僕らエネルギー戦略会議で絶対動かしちゃダメだと、関西は本当に電力需給が逼迫してね、大変だっていう話だったんですけど、そんなのいいんだと、とにかく絶対やれば大丈夫だからやってみろっていうのは橋本さんに、ガンガン提言してですね、橋本さんも最初そう言ってたけど、最後願えるわけです。コロッと変わったんですよ。いろいろありますよ。細野さんとか前原さんとの関係ですね。民主党政権ですから、あそこら辺にオルフされ、説得されてですね、多分その時に将来の野党再編みたいなことを考えてた。細野前原にね、貸しを作っておくということだなと私はもう直感的に思いましたけども、そこで私ははしごを外されて、裏切られるわけですが、それからまた時が経つにつれてですね、何が起きてくるか。番組でですね、原発関連でね、原発はけしからんというのを流していれば視聴率は取れた、最初のうちは。ところが最近はですね、原発の放送をすると視聴率は下がるんですよ。ね、わずかね、2011年3月、15年3月するためにね、4年ですよ、まだ。憲法改正までは70年かかってますけどね、原発もう二度と嫌だと、
あれだけ心のね奥深く我々は最初思ったはずなのに、ここにいる人は別ですけど、多くの人が「いや電気代上がるんだったらしょうがないんじゃない?」とか「なんか安いらしいからいいんじゃない?」これも全部騙されてるんですけど、結局は騙されて、で時間が経てばなんとなく忘れてしまうということが起きつつあるんですね。でその時に私たちは今までずっと言ってきました。このね再稼働のその審査書案とか出るたびにですね、安全だ安全だって言ってるけど、そんなの大嘘だと、実は危ないんだというようなことは言ってきました。それから、将来にわたってですね、ゴミの問題、これはもう全く解決してないでしょう。それなのに動かしていいんですかと、将来の世代にツケを回していいんですかというようなことをですね、主な論点として原発やめようということを言ってきたんですね。だけどそれだけだとだんだん人々の心に響かなくなった。そこをもう一回ね、問いかけていかなきゃいけないんですけれども、それとともにもう一つね、やっぱり世界の流れっていうのがあるんですよ。で世界はどっちに行ってるかっていうと、明らかに脱原発ですよ。脱原発というよりも、もう自然エネルギーに誰でも自然エネルギーいいですね、これは原発でやろうっていう人の中にだって自然エネルギーはいいですねっていう人は多いんです。だけど高いよねとか、そんなにたくさん増やせないなといろんな理屈があって、そこになかなかシフトしきれないんですが、気が付いてみたら世界中はですね、どんどんそっちに動いてるんですよ。で日本だけは取り残されてます。そこのところをね、もう一つ柱に加えていく必要があるなというふうに私は思ってるんです。つまり自然エネルギーでいった方がいい。原発は悪いからなくすっていうだけじゃなくて、その時に「いや原発なくたってなんとか頑張ればなんとかなるよ」っていう人が多いんですけど、そうじゃなくて、原発がない方がいいんだ、ない方が成長できるし、いい国ができるんだというポジティブな面を少し強調していくということで、見方を増やしていった方がいいんじゃないかなと思って、やっとですね、これ始まるんですあれまだでもあるか、大丈夫です。でここから先はでも皆さんがよく知ってる話ですよ。知ってる話、ちょっとずつ私が言葉を加えていきますけれども、とにかくさっき言った通りですね、危ないとかゴミがあるとか、そういうことだけじゃないんですということですね。でそれは何かというと、原発なしの方が実は成長できるんです。成長っていうのはいろんな意味がありますけれども、今よりもいい生活ができるんですよというふうに理解してます。でそれって実は日本人らしい生き方ができるということですよということを訴えていきたいんですね。で日本人らしい生き方って何ですか。これは私はドイツの人から言われたことです。日本人っていうのは自然と共に生きてきたんじゃないんですかと、自然を生かして生きてきたんじゃないですか、そして自然に生かされる生き方をしてきたんじゃないですか。これが世界が日本を見ている目なんですよ。決してね、原発がね林立して、そして工場がバーッと立ち並んでね、それで経済的繁栄を遂げている国っていうのは決して日本にふさわしいと思ってないんです、世界の人は。安倍さんみたいに世界のね列強を目指すみたいな、そんなことはね世界の人は望んでないんです。でこれは、よく見る図ですよね。自然エネルギーと原発で、自然エネルギーと水力が入ってますので、もともとある程度あるわけですけれど、これ世界中のですね、発電量なんですけど、原子力というのは、大体2000年代後半ぐらいから伸びなくなっちゃった。これは何かというと、新しく作ってる原発もあるんですけど、もう古い原発がどんどん廃炉になってます。特にアメリカではですね、競争力がなくなってるんですね。危ないからやめてんじゃないですよ。勘違いしないでいただきたいんですけど、もう他の電気に負けちゃうんです、電力で。なんでですかっていうと、コストがですね、原発はどんどん高くなってます。太陽光はものすごく下がってます。そして風力もまだ最近下がってですね、ものすごく安くなってますね。で風力が一番下の青っぽいやつで、原発は右肩上がりで紫です。太陽光が2本平行に下がっていってますけども、もう2000年ちょっとではですね、原発よりも太陽光が下がっているんです、世界中では。
で原子力はですね、右肩上がりと、これはですね、非常に異例なことです。異例っていうのは何かというと、その技術っていうのはですね、普通は時間とともにですね、進歩して安くなるんですね、新しいものっていうのは。で原発もどんどん数が増えていってですね、下がっていくはずなんですけど、逆なんですよ。で太陽光とかは液晶パネルとかね、使います。そういうものがどんどん下がりますから、コストは下がるんですけど、その逆なんです。つまり原発っていうのは普通の技術じゃないということなんですね。やればやるほど危ないことが分かってくる。やればやるほどゴミのコスト、廃炉のコスト、いろんなものが大変だっていうことが分かってくるということで、後追いでコストが上がっていくという、特殊な性格の技術だということですね。でこういう話はですね、もうだいぶ前から議論されてるんですけど、原発大国と言われるアメリカですね。アメリカでさえ、これGE のですね、イメルトっていう CEO って、トップですね、経営のトップ。この人は非常に有名な経営者です。カリスマ経営者と呼ばれています。世界中からですね、非常に尊敬されている人ですけど、この人はもう、これ2012年ですね、今から3年ぐらい前にはですね、もう原発っていうのは高くつきすぎちゃってダメなんだということを、これ GE ですから、原発作ってる会社ですよ。そこの経営者がもうそこまで言い切ってるんですね。で、じゃあ実際に売り上げがどうなってるのかと。これは電力関係の売り上げを並べてみたものですね。左の3社が三菱東芝日立で、ちょっといろいろ事業の再編とかあってですね、三菱は他の会社の、火力とかを統合したりなんかしてるんで大きくなってるんですが、赤いところが火力なんですよ。で依然としてやっぱり世界では火力が中心なんですね。で、紫が原発で GE 見てみると、全体の中で原発の比率は非常に下がっている。シーメンス、ドイツ最大の電機メーカーですけども、ここはもう原発はやめるという宣言をしました。で風力にものすごい勢いで集中投資してます。でシーメンスっていうのはヨーロッパにありますが、ヨーロッパは非常に大変なんですよ、今景気悪くて。もう潰れそうな、アレバっていう原子力にね特化した会社は事実上破綻しました、この間。日本に来て東京電力助けてやるとか偉そうなこと言ってました。自分が潰れちゃったんです。で今政府系の ETF っていうね電力会社に救済してもらおうという話が進んでいますけれども、それも原因はですね、例えばフィンランドのウルピルと共に作っている新しい原発が当初5000億って言ってたのが1兆に3000億に膨れ上がるというか、コストがどんどん上がるという、そういうことで、危なくなっちゃったんですけど、シーメンスはもうそういうことをですね見越してですねやめちゃいました。で経営全体はシーメンス厳しいです。どんどん今リストラやってます。何千人とかですね、リストラレスとかやってますが、この風力とか自然エネルギー部門だけは稼ぎ頭で、どんどん伸びているということです。日本の、ね、自然エネルギー緑はですね、緑は自然エネルギーなんですよね。緑はほとんどないでしょ。ちょこっとあるんですけど、日本人はすごい勘違いしてるんですよ。日本っていうのは自然エネルギーの技術では世界一だと。だからいかにもね、自然エネルギーって世界でリードしてると思ってるかもしれないんですけど、全く違うんです。完全に遅れました。取り残されたと言って、いいと思います。そして、これはですね、ちょっと古いんですけど、ドイツのね、エネルギー分野でどういうふうに雇用が増えてるかということなんですけど、黒いのはですね、これ原発も入ってるんですけど、原発ってあんまりたくさん人雇わないんですが、既存の電源のですね雇用で、緑のところが自然エネルギーの雇用ですね。もう2005年には肩並べてるんですけども、大体2倍ぐらいに増えています。何十万人という雇用を創出する力があります。でこれはデンマーク、これもご覧になった方多いと思いますけども、ちょっと古いですけれども、85年ぐらいと2009年ですか、左から右に時間が経ってるんですけど、小さい点がですね風力発電です。で風力発電が今全国にもうほとんどくまなくできていると言ってもいいです。なんでそんなくまなくできるかっていうと、デンマークってもちろんね、日本に比べればずっと人口少ない国ですけれども、過疎地にどんどんできているところです。で過疎地にできて、その地域で発電して、その収入はその地域に落ちるという仕組みを作っていますので、地域活性化の切り札になっているということです。
ですから原発で大企業が儲かるということは全然違うんですね。でそういうふうに言うとですね、必ず出てくる議論がですね、太陽光とか風力ね、ヨーロッパ増えてるって言うけど、そんなのや日本じゃ無理なんだよと。触れるから太陽光もね、風力も、風が吹いたり、あるいは天気がね晴れたり、夜はもちろん太陽光はできませんしね。そうするとこう言われるのは、電力がですね、発電の量が触れるとですね、その送電線を流れている電力の量が触れるわけですから、電圧とか電流が一定にね、非常に日本の場合は成功に一定に保っているわけですが、それが変動するから、それだといろいろ困る人が出るでしょうと。特に、精密機械工業とかですね、そういうところではちょっとした変動でも困るんです。ですからできないですとこういうふうに言うんですね。ところがですね、見てみるとですね、デンマーク、ポルトガル、スペイン、これもうちょっと、年頭が書いてないから、ちょっと古いんですけど、2013年か、2年ぐらい前ですけども、もうデンマークで風力だけで3割超えてるとかですね、ポルトガルも2割超えてる、スペインで、ドイツでも 10% 以上はいってるというですね、日本は大体 2、3% なんですよ。年によって、全体のあれで変わってきますけど、だからなんかちょっとしかできないんですよって言ってるけど、少なくとも日本の今のレベルから見れば何倍もっていうか10倍とかですね、いけるっていうことは分かるんですが、もう一つですね、いやそれはヨーロッパの特殊性だと。なぜならヨーロッパっていうのはですね、国と国の間でこう連携線っていうのがあってですね、で電力が足りたり余ったりっていうのを出したり入れたりということでですね、国と国の間をこう融通し合って、だからそれで安定性を保つんだっていう議論があるんですね。でそれに比べて日本は島国ですから、もう行き場がないわけですよ。足りない時は、足りなくて停電が起きるし、風が吹きすぎればですね、それを流すところがないから、やっぱりそれも危なくてどっかで遮断しないといけないから停電が起きると、こういう議論をしてます。でところがですね、よく考えてみると日本っていうのは巨大な国です。人口からね見ても。でヨーロッパっていうのはドイツやイギリスやフランスだって日本より全然人口は少ないですし、それからもっと小さい国がたくさんあります。でその小さい国っていうのは、例えば東京電力に比べれば一国分全部合わせたって東京電力管内が小さい国なんていくらもあるんですよ。ですから日本を例えばそれぞれの電力会社ごとに別々の国だったというふうに見立ててですね、ここにあるように、これはですね、ピーク電力、大体普通の電力会社だと夏のね、昼間のみんながクーラーをガンガンつけるときっていうのがピークですね。そのピーク電力どれぐらい、ワット数いくかという数字に対してですね、その電力会社と外のですね、電力会社とつなぐ連携線のですね、通せる量ですね、いっぺんに。それが何%ぐらいあるのかというのを数字に表しています。そうすると、中国電力っていうのが一番恵まれていてですね、224%、つまりピーク電力の2倍ぐらい外との間で出し入れできる、それだけの容量の連携線を持っているということなんですね。で、関西とか北陸もですね 100% ぐらいでも、例えば東京電力とかですね、北海道は、ピーク電力に対して 13% ぐらいしか出し入れできない、こういうことで非常に融通すりゃいいじゃないかっていうことに対して、いやそんなできないですよって言ってるんですが、よく見るとですね、ヨーロッパではですね、確かにドイツとかデンマークはかなり融通し合える体制になってるんですが、スペインというかなり大きな国ですよ。ですけど、ここは 10% しかですね、外とやり取りできない。ですけど、スペインではですね、さっき見た通り、もう3割以上、というか去年なんかも自然に5割いってるんですけどね、この14年前半、去年のですね、状況です。アメリカではですね、全体で 14% 自然エネルギーを供給しています。16州で 20% 以上いっちゃいます。そして、イギリス、これはバリバリの実は原発推進国なんですね。まだ実績では日本よりはるかに低いんですけれども、これからどんどん上げていこうと言っている国ですけれども、そのイギリスでもですね、すでに 18% 自然エネルギーでやっている。2020年の目標は 30%。日本も全然、2030年に 20% ちょっとって言ってる日本と、同
こんな違うんです。スペインはですね、ついに 50% を超えました。すごいですね。イタリアも 40%。で、フランスもですね、20% ぐらいを供給していると。で、フランスっていうのはね、いつも日本が、いや、フランスは原発がすごいんだ、すごいんだって言ってる国ですけど、それでも、それだけですね、自然エネルギーで供給してる。だからもう日本とはね、桁が違うんですね。で、でもヨーロッパ、随分ね、取り組みが早かったからっていうんですけど、これは中国なんですよ。で、中国で赤がですね、原発なんです。で、青が風力だけ。で、見るとですね、もう、ついこの間ですね、原発の電力よりも風力の電力が、追い越して、しかもこの急激な上昇率。すごいです。統計がね、いまいちちょっとね、はっきりしないところがあるんですけども、大体去年は1年で、風力発電を原発14基分作ったっていう説と20基ちょっと作ったっていう説なんですけど、1年でですよ。なんか嘘じゃないかと思うかもしれないですけどね。でも本当なんですよ。で、いやすごい国だなと思って、この間日経新聞で全然違う記事なんですけどね、今地下鉄をめちゃめちゃ作ってるっていう記事が出てました、中国で。1年で日本全国の地下鉄総延長距離1年で作っちゃったそうですよ。じゃあ作っちゃうんだ。それぐらいすごいんですけど、で中国はね、安倍政権がいつも言うんですよ。日本が原発やめたって中国がどんどん作るんだからね。しょうがないんだと、日本だけやめたって。もう中国はすごい原発大国なんだと言ってるけど、もう風力だけで原発を追い越しちゃいました。で、太陽光は大体風力の半分ぐらいでいく感じになっているので、もうちょっとすると太陽光も原発を抜きます。で原発は計画でですね、まだまだ増やすことになってるんですが、実際には計画をいつも下回るんですね。やっぱりいろんな問題が起きるので、風力とか太陽光はですね、計画をどんどん上回るという状況です。でそれは何のためにやってるか。で中国はもちろん今ね、いろんな公害問題で非常に大変ですよね。PM2.5 とか飛んでくるとか、日本でもねですけども、冬になると大都市ではもう目の前がもうほとんど霞んで見えないぐらいになる大気汚染を防ぐためというのが一つあります。それから温暖化対策というのはもう一つあるんですが、もう一つですね、非常に重要な、彼らの狙いはですね、安全保障なんですよ。要するに自然エネルギーっていうのは究極のなんていうか安全保障なんですね。エネルギー安全保障としてはもう最高です。ですから中国は明らかにですね、軍事的な狙いも含めてこの自然エネルギーにどんどん力を入れている。これだけできているっていうことはものすごい大量生産をするわけですね。もちろん、海外のヨーロッパの企業なんかも入っていますけれども、今中国の企業はですね、めきめきと力をつけています。で太陽光はもちろんもうすでに世界トップのレベルなんですけれども、風力でもですね、おそらくかなりの力をつけてきているんだろうなというふうに私は推測しているんですね。で、この量ですよ。だから原発の多分2倍とかですね、毎年2倍とかじゃない、3倍、4倍と作っていきますから、その需要をですね、取らなくてどうするかということなんです。さっき一番最初に出した絵がありましたよね。原発がもう横ばいになっているのに自然エネルギーが急激に上がっていくと。今世界中はあそこを狙っているわけですね。急上昇していく自然エネルギーの需要をどう取り込むかと、それをどうやって成長につなげるかということをやってるんです。ですから成長戦略の確実に大きな柱になるのが自然エネルギー、世界の流れです。ところが日本の成長戦略、安倍さんの成長戦略は原発なんですよ。原発に回帰するんです。だって今ゼロ、ね、一気も動いてないけど、これから一生懸命動かして、でしかも原発で成長しようと思えば原発を、ね、たくさん作んなきゃいけないわけですから、とにかくね、新設に持っていかなきゃいけない。そして、輸出しなきゃいけない。こういう流れを作ろうとしてるんです。だから誰がどう考えたって全然日本がやってることってナンセンスですよね。成長戦略としてもナンセンスですし、あるいは安全保障という考え方から考えても
全くナンセンスだと思うんですけれども、そこは変わらないです。安倍さんの、ちょっと話しておりますけどね、成長戦略3本柱って僕は言ってるんですね。それは原発、そして武器、そしてカジノなんです。カジノ法案出ましたよ、結局。あれ政府提案じゃなくて、議員提案ですけどね、もうやめてほしいなというふうに思うんですが、少なくとも自然エネルギーを大事な柱にしてほしいなと。もう一個なんかこの間見てたら成長戦略ですね、トイレっていうのがありましたよ。トイレ、日本のトイレすごいでしょ。あれを売り込もうとです、ね、世界中に売り込もうと。私はね、だから原発売るんだったらトイレの方がずっといいと思いますね。安倍さんの背中にはドクロマークがついてるってフランス人の女の子が言ってましたよ。これは風力発電ね、世界トップ10、いうふうに並べると日本はもちろん出てきません。もう1000にもならないんですよ。これだけ中国が先行っちゃいましたからね、もう恥ずかしいんですね。中国のことは安倍さんは本当バカにしてますけどね。で、これはちょっと飛ばしてですね、これは私の本の宣伝ですけど、そんなですね、話で、今日私がしたかったのは原発っていうのをですね、新しい成長の柱にしてほしいなと。原発じゃない、原発やめる。疲れてきました。安倍さんの悪口言い過ぎて、安倍さんの呪いが来た。そういうね、なんでしょう、原発は危ないからやめよう、それからゴミの問題があるからやめよう。これはさっきね出てきた私の本のタイトル、あれはもう2年ぐらい前に出した本ですけど、タイトルはですね、原発の倫理学なんです。だから倫理学として正しいんですね。危ないからやめよう。危ないというのは、普通の交通事故とはわけが違います。でしかも自分たちがね、原発でいい思いをするって言って、それで、原発と関係ない人をたくさん巻き込むし、世界中の人を巻き込む可能性があるような、要するに自分の利益のために人に迷惑をかける、人にリスクを負担させる、こういうことですから、自分勝手なエネルギーですよね。そしてゴミの問題も、自分たちの時代だけはいいけど将来世代には大変なツケを残す。これもやっぱり普通に考えたらやっちゃいけないことでしょ、人の道として。だから倫理の問題だというふうに私は考えていますね。だから人間として正しい道を歩こうよと思えば、原発っていうのはできないはずなんですよ。でそれだけで本当は十分なんですね。だから原発の倫理学言ったんですけど、倫理学っていう意味が多分分かんないだろうなちょっと付け方間違えたなあれは本じゃなくて漫画にしとけばよかった。でも本はですね、小泉純一郎さんも読んだんですよ。いい本だった。あれよかったって言ってました。だからやっぱり小泉さんの方が知的レベルが高い。それで、どうしますかね、質問の時間を取った方がいいですか、それとも喋っちゃった方がいいですか。喋っちゃった。ですね、これちょっと宣伝も含めてフォーラム4っていうのを私始めました。で何かっていうとですね、これねバッジ作った人がいてね、こういうのを面白くやってくれてる人がいるんですが、大阪都構想ってね、この間やりました。橋本さん負けちゃって、大体ここにいる人は橋本さんのこと嫌いな人が多いじゃないですか。好きな人います？いないのかな、不思議だな。橋本さんはね、1対1で喋ったら本当いい人ですよ。いやいや本当ね、1対1なので2対2ぐらいまではいい人なの。ところがですね、テレビカメラが入って相手が5人ぐらいになった途端に人が変わるんです。初めて会った時はなんて礼儀正しい人だろうと思いましたよ。いや、古賀さん
今日はお忙しいところ本当にありがとうございます。で2時間ぐらい喋っとる。とにかくね、私に質問するんです。これを教えてください、あれを教えてくださいって私がしゃべる。ああ、そうなんです。いや、それは知らなかった。もう非常に謙虚だしね、いや、いい人だなと私は思いましたよ。悪い人じゃないです。そういう、なんでしょうね、悪人とかね、そういうんじゃないんですよ。それはね、自民党のね、変な議員とは違う。ですけど、ちょっと私から見るとまだ勉強が足りなかったなというのが一つ。それからあの人やっぱり強いんですね、もともとが。自分では弱いと言ってましたよ。私最初に会った時にですね、どんどん雑談になりますけど、橋本さんとね話してて、ちょうどねあれだな、ダブル選、大阪知事やってたじゃないですか。それで、大阪都構想をね実現するためには市と府を両方取らなくちゃいけないって、自分は市長選に出て松井さんを府知事選に立てたんですね。で私は時に前夏にですね、松井さんに府知事選に出てくれって頼まれたんですよ。で、断ったんですね。大阪ではもうみんな一面トップで古賀茂明が大阪府知事選に出るかもしれないと。で朝日と毎日はちゃんと私に取材しましたから、本人は保持しているというふうに書いて、読売は全然それを取材しないで慌てて書いちゃったもんだから保持していると書かなかった。もういかにも出るみたいに書いちゃった。そういう新聞もあると。で私はその時松井さんに「いやだって大阪ってねこれだけ人がいるのにもうおかしいでしょ」と「なんで東京の人間を出すんですか」と「大阪のことだったら地方自治なんだから自分で変えるべきじゃないですか」って言ったんだけど、松井さんは強気でしたよね。私に対してね「おばさん霞が関であるいは永田町でね日本を変えられますか」いや難しいですね。そうでしょう、大阪から変えるんですよ。おばさん日本を変えたくないですか。変えたいですね。じゃあ出るしかないでしょ。いやでも僕大阪関係ないですから。何言ってんですか。やる気ないんですか。男だったら出るんでしょうか。ね、関西の人ってすごいノリですからね。あの時間違って出なくてよかったんですよ。でそのダブル戦の直前にですね橋本さんがあったんです。橋本さんといろいろ話して、で僕はねいろいろ経験したこといろいろ話してて、橋本さんがですね急にしつこく聞くんです私に。小川さんはなんか公民改革とかなんだかねなんだかんだっていろいろともうなんかみんなが嫌がることやってますよね。あんだけやったらね嫌われるし潰されるでしょ。分かってんのになんでやったんですかって言うんですよ。それね、いやなんででしょうねなんて言ってたら3回ぐらい聞かれて、で自分でもよく分かんないなと思いながらこう答えたんですね。いやまずね大きな敵がいると、で悪いやつだと、でそいつとねこっちはもう一人だし小さな力しかないけど戦う。誰が見たってね無駄な戦いだと思うけど、でもそれで頑張るとね時々勝てるんですよねと。それは私の過去の経験です。勝った時のねこの達成感っていうのは何にも生えがたいんですよと言ったら、橋本さんはずっと神妙に聞いてたんですけど、初めてねニコーッとしてね「そうなんですよね」って言ったんですよ。だからそういうのが好きなんです彼は。大きな敵にね思いっきりぶつかっていくっていうのが好きなんだ。でその時はかっこいいんですよ。でそれを見てみんな応援したんです。大阪の人もこの人は変えてくれると思ったんですね。やっぱり変わらなくちゃいけないという気持ちはあったんですよ、大阪の人で。今回の選挙でもあったと思いますよ。だから半分までいってるんですよ。変えたい、変わらなきゃいけない。だけど橋本さんじゃ怖いっていうことなんですよ。橋本さんじゃなかったらねあそこまで来ませんでしたよ。だって大阪市をねなくしましょうなんて普通じゃありえないことですよ、ね、横浜市をなくしましょうなんて話には絶対ならないでしょ。橋本さんだからこそあそこまで行ったんです。だけど逆に橋本さんだからこそ負けたんですね。怖いんです。でそれはですね
国政に対して一つの意味合いを持っているのは、民主党がこれで元気になるとかいろいろ言われてますけど、それ全然勘違いだと思いますけど、これからの日本っていうのは大変です。ヨーロッパも大変だけど、日本もね、同じぐらい大変なんです。で、非常に厳しい道を歩いていかなければいけないという時に、やっぱ変わんなくちゃいけないでしょ。で、だけど変わる時に、大阪都構想の時は橋本さんもね、自民党も共産党も、要するに橋本さんは変えれば明るくなる、バラ色ですと言った。自民党も共産党も変えなければ私たちがうまくやってあげますと言ったんです。でもどっちも嘘なんです。要するにそんな簡単な道はないですよ。ないんですよ。絶対厳しい道に入っていくんです、必ず。でその時に大事なのはやっぱり、大変かもしれないなで、自分はもしかするとちょっと損する方に行くかもしれない。でもそれは嫌だ嫌だと言って変わらなかったら日本全体が本当に沈んで、ね、ちょっと我慢すれば済んだことがそうじゃない、とんでもないことになるかもしれない。だったらみんなちょっとずつは我慢しましょうね。でみんなで我慢して頑張ったら、もしかするとそれ以上にプラスが出てきてね、もっといい世界が開けるかもしれませんよっていう、そういう道を探していくしかないんですけど、それをやっぱり引っ張っていくリーダーがですね、一つ大事なことはやっぱり橋本さんみたいに実行力がないとダメです。ああでもないこうでもないと言っててね、で次の選挙やっぱりこれじゃ負けちゃうからね、やっぱりやめとこうかと、これじゃ困るんですね。橋本さんみたいに太陽を立って、いや落ちてもいい、落ちてもいい、もうこれは日本のためだと、日本のためだったら俺はそのために命投げてもいいという人じゃないと困ります。それで実行力がないと困るんです。だけどもう一つ大事なこと、橋本さんになかったことは、この人に任せておけばしょうがないねというような納得感ですね。この人しかいないじゃないかと、他の人にやってもらったってうまくいかないじゃないって、この人にやってもらったらでも全てうまくいくかどうかよく分かんないけど、でも、この人だったらついていこうかなと、この人でやってダメだったらしょうがないんじゃないのと思ってもらえるような納得感というか、それはある意味安心感でもあるんですね。安心感っていうのは全てがバラ色ですっていう安心感じゃなくて、少なくともこの人は真剣に私たちのことを考えてくれているという安心感ですよ。でそれがやっぱり橋本さんにはちょっと、後者の方は足りなかったなと思いますね。で橋本さんにもう一回カムバックしてくれというふうに私はあまり言わないんですけど、言いませんけど、もしもカムバックしたいんだったらそこは考え直してもらわないと困るなというのが一つ。それからもう一つはやっぱり橋本さんが負けた理由はですね、大阪都構想の不安だけじゃないと思うんですよ。もう一つやっぱり安倍政権に、接近していくんじゃないかと、ここで維新が力を、取り戻した息を吹き返したら国政の方が危ういんじゃないかという人も大阪でもいたと思うんですね。で東京だったらもっといると思うんです。私の知ってる方の中ではとにかくもう維新っていうのは橋本さんがいるから嫌いだという人はたくさんいるんですよ。ところが橋本さんがいなくなった後の維新がどうなるかというのは非常に見ものですね。普通に考えるとちょっとバラバラになるかもしれないのと、前田さんもね、とりあえずちょっと一回身を引くと言ってますし、松野さんっていうのはですね、元民主党ですね。で元民主党だから民主党の人は喜んでます。でこれで民主党主導の野党再編だって言ってますけど、これは全然ね勘違いのいいところですよ。民主党はこの間の統一地方選で何が分かったかというと、国民が一切民主党には期待してないということなんですよ。もうあまりにもはっきりしました。で維新がボケたと、だから民主党が浮上するっていうことなんですけどね、これはねなかなか難しいだろうなというふうに思ってます。で民主党は特にですね、安保法制、とりあえず安倍さんがあまりにもひどいので、とにかく安倍には反対するというところで民主党はまとまれるんですね。いくらなんだって安倍と一緒にはいけないだろうと。だから前原さんにしても細野さんにしてもタカ派ですよ。だからそれは集団的自衛権だってやりたいんですよ。でも安倍と同じに見られるのは困るというふうにみんな思うから、とりあえず安倍はいる限りは反対すると
いうところでギリギリまとまれるんですね。だからバラバラになってないだけのことですけど、でも安倍さんがずっとやってるわけじゃないですから、安倍さんがもし辞めてですよ、谷垣さんが総理になと、あの人は優しそうですからね。であの人だったら話できるなと、集団的自衛権、イケイケどんどんじゃなくて少しずつの集団的自衛権だったらついていきましょうということになる可能性は十分にあるので、民主党っていうのはそういう勢力が半分います。でそうじゃない人たちも半分います。で、ちょっとまた暗くしてもらいたいんですけど、最後に一言だけですね、それを、絵でですね表した図がありましてですね、これは滞在ということは小泉進次郎さんが使った言葉なんですけど、ちょっとね、話をどんどん飛ばしていきます。これ過去20年間、このね10年ぐらいの動きをずっと、やったものなんですけど、これね、名前がいろいろ出てくるんですけど、右下にちゃんと書いてあるんです。個人名は私が勝手につけると怒んないでくださいと言っとかないとですね、怒られるので、今はですね、どういうふうになっているかというと、いろいろ分裂したりなんかしてですね、野党が混乱したんですが、結局、今こんな感じになってるんですね。違う、もう一つ。違う。右がですね、改革しなんか変えなきゃいけないと、日本をね、いろんな意味で変えなきゃいけない、特に既得権とね、戦わなきゃいけない、ばらまきはやめなきゃいけない。そして、なんかね、官僚とかなんか何でもやってあげますよっていうのを変えていかなくちゃいけないっていうのが改革になって、で左側はそうじゃなくて既得権を守りましょうっていう、自民党中心の支給派のラインですね。で上の方に行くのがタカ派、もう戦争イケイケどんどん、戦争したいっていう人はいませんけどね、心の中では戦争してもいいなと思ってる人たちで、下がハト派の人たち、原発で言えば上は原発推進で、下は反対ですね。でそういうふうに分けるとですね、4つに分かれるわけですね。で自民党はですね、改革するとは言ってるんですけど、言葉だけで改革はできなくて、でも戦争はできるし原発も動かすというので左上に来るんです。で公明党はもともとはですね、ばらまきの政党ではあるんですけど、戦争はしないというので下の方に本当はいたんです。ところが、与党でいないとね、ばらまきもできないということで、与党病でどんどん上に上がって、こんなふうになっちゃってます。戦争容認の人たちがかなり増えちゃって、そして民主党はですね、タカ派の前原さんとかなんかはもう安倍さんと同じぐらいタカ派で、だけど改革したいというのはこの人たちが中心なんですね。ところが、じゃあだけど危ないですよ、戦争行っちゃうかもしれないし、原発だって原発推進で一生懸命橋本さんを動かしたのは、前原細野ですからね。で、そうじゃない原発なんか反対だし、大畑さんは違うかな、大畑さんは原発推進かもしれないですけど、戦争反対というのはどっちかというと組合にサポートされている人たちなんですよ。だから組合にサポートされているのでですね、あんまり改革ができないですね。公務改革とか反対とかですね、いう人たちも多くてですね、民主党は民主党に入れてもですね、どっちに行くかわからない。だから国民から見ると困るんですね。で共産党がそういう不安感というのはないですね。共産党に入れれば原発は反対だし、戦争も反対だ、ね、集団的自衛権絶対反対してくれるし、憲法改正にも反対してくれる、非常にそこは安心感があるので、そこにどんどん票が集まったわけですね。でだけど共産党はですね、じゃあその共産党に任せて日本の経済がバラ色になるかというと、私は絶対それはないと思っています。ここは見方は分かれると思いますが、あまり一般的に共産党が日本の経済を立ち直らせてくれると思っている人はいないだろうと思ってここに置いてあります。社民党もかなりそれに力ですね。でそうすると右下ですね、要するに日本を変えてくれそうなんだけど、一方でその戦争に行っちゃいそうな維新とか民主のタカ派とは違って、とにかく平和を守ってくれる、原発もしっかり反対してくれるという、そういうところはですね、政党がないんですよ。だからここに政党を作ってほしいんですけど、なかなかできないのでですね、でもここの考え方の人がたくさんいますよっていうのをやっていきたいなと。ここが空白だから入れたい党がないよと。そして無党派が増えてですね、棄権しちゃうということがもうこの何回かの選挙ずっと続いてますので、こういうですね、改革はするけど戦争はしない。そうだ。
維新の中では小野さんが多分有名な人の中で小野次郎さんが一番、リベラルかなと思いますけどね。あとは東京だと生活ネットとかですね、それから民主党では長妻さんが一番ここに近いだろうなというふうに思ってます。こんな感じのですね、ここに人がいます、私たちはここを支持しますというキャンペーンをですね、始めようかなと思って、最近始めました。で、サイトを見てもらうとですね、フォーラム4って入れてもらえばすぐ検索すれば出てきますけど、基本的な考え方っていうのを出してます。一言で言うと、ここに書いてある改革はするけど戦争はしないんですね。でこれをここに人がいるぞっていうことが分かればですね、これからの野党再編はですね、この4つに分かれなきゃ困ると思うんですよ。そうしないと国民から見るとちょっとやっぱり安心してどこに入れたらいいのか分からない。そしてその場合、二大政党制って言ってますね。二大政党制で対峙するっていうことになると、自民党が左上ですから、そこの真っ向から対峙できるのは右下なんですよ。やっぱりその一番なんていうか正反対にいる政党がないっていうのは今日本の非常に不幸な状況だろうなというふうに思っているので、そのうちここに政党ができたらいいなというふうに思ってます。そういうとお前が作るのかって言われるので私は政治家にはなりません。橋本さんは2万%絶対、私はだからなんて言えばいいのかな、ないです。私橋本さんはまだね、若かったけど、私はもうそろそろ引退だと思ってます。若い人はね、若い人を育てるんですよ。若い人と話してたらね、分かったんですよ。一緒にねやりなさいなんていう人いますけどね、松井さんみたいなね、若い人はね、手伝ってほしいんですよ。手伝ってって応援してほしいんですね。若い人にね、一緒にやりましょうって言ったら、って思われてる。いや、だってあんたおじいちゃんじゃない。おじいちゃんはもういいんじゃないのと。で、ただ若い人はね、なかなかね、出てこれません。名前を出して。将来があるので、今の日本で変ですよ。ね、原発の官邸のデモ行ったらね、いい会社に入れないんじゃないかと。学生はみんな思ってるんです。学生運動って昔あったでしょ。今ほとんどないんですよ。変な過激派みたいなのが一部残ってますけど、それ除くとほとんどない。だけど、ついこの間ですね、去年、一昨年かな、特定秘密保護をね、やってた時に、サスプルっていう学生の団体ができました。3000人ぐらい集まったんですよ。驚きましたね。で、ところがですね、そこの代表は明治学院大学のね、立派な学生さんですけどね、聞いたんですね。東大とかね、早稲田とかのそういうグループと一緒にやらないのかって言ったら、東大や早稲田にはそういう人たちはいません。いないんですよ。確かにそうだと。僕は東大とも早稲田でも講演したことあるんですけどね、学生よりもお年寄りの方が多いんですよ。いや本当ですよ。大学でやるんですよ。大学の講堂とかで。それで告知してね、一般の人に来れますってやるんですけど、そしたらほとんどがお年寄りなんです。お年寄りって言ったら失礼。僕ぐらいの人たちが多いんです。で、なんでかな。そしたら東大や早稲田にせっかく入ったのに、学生運動なんかしてね、いい会社に入れなかったら何のために入ったか分かんないと言うんだそうです。こうなったらね、日本はちょっと終わりだなって思いましたよ。別にね、東大が偉いわけでも何でもないけど、要するに大学に入ったら会社の就職のことしか考えてないという人たちばっかりで、しかも最近はね、ほらデモに行ったら写真撮られるとか、いろんなネットで情報が流れるじゃないですか。それ怖いんです。マスコミだと怖がってるわけですからね、安倍さんのことを。しょうがないと思いますよ。大人でさえそうなんだから。それね、なんか変えないといけないから、だからね、私たちは若い人を応援しなきゃいけないんですよ。そういう勇気のある人。ね、頑張れよと。それからなんかね、迫害を受けるようなことがあったらみんなで守ってやらなくちゃいけない。ね、うなずいていらっしゃいますからぜひね、でこうやってみんなで集まるっていうのは非常に大事なことなんですけども、もう一つ大事なことは、ここから外に出た時に
自分のね、ここの仲間だけじゃなくて、その外の仲間っていうか仲間になるかもしれない人たちに働きかけていくというために、一人一人が何をできるかということをぜひ考えて、いただいたらなと。そうしないと仲間内だけでね、もう集まってね、みんなでえいえいおーってやってるけども、外の世界とはね、どんどん離れていくっていうか、外の人たちが忘れていくっていうことになっちゃうので、そうじゃなくて、だからあんまり激しいこと言っちゃダメです。私が言うのもなんですけどね、あの人変じゃないのなんて思われちゃう。私は優しいです、原発難しい問題ですよねっていうところから始めてください。原発とんでもないですよねってやっちゃうとついてこれなくなっちゃうから、はい、そういうことで、時間になりましたので、ちょっと今日は取り留めもない話で申し訳なかったんですけども、皆さんがですね、こうやってとにかくね、日本の原発ね、なんとかしなくちゃいけない、なくさなきゃいけないし、しかも過去の問題についてはしっかりね、責任も明らかにしていかなきゃいけない。やっぱ過去の反省がないと間違うんですよ、もう一回、安倍さんみたいな。それ大事なことなんで、皆さんがやっておられることは本当に大事なことだと思いますから、ぜひ、私は頑張ってくださいという言葉は好きじゃないですね。頑張ってくださいってなんとなく他人任せなんですよ。だから一緒に頑張りましょう。ありがとうございます。